誰もいない薄暗い古い旅館の中を、すごい面白いお風呂でした。撮影禁止っていうことだったので、ちょっと中の映像ないんですけど、誰もいない薄暗い古い旅館の中を歩いていくんですよ。で、奥の方まで歩いていくとお風呂があって、でそこで入るんですけど、入ってすぐのところに今日の湯船の温度みたいなのが書いてあるんですけど、45.4 度って書いてあってなるほどみたいな、今日は熱々の日かっていうことで、ちょっと覚悟して入ったんですけど、やっぱめっちゃ暑くて、湯冷ましが用意されてるので、それで温度の調整をしてくださいって書いてあるんですけど、湯冷ましを入れても暑いみたいなでもすごい面白かったです。めっちゃ楽しかったです。雨降ってきた。
もはや雨じゃなくてあられなんだけど。やばい。なんかしかも強くなってきてるよ。強くなってきてるよ。何の声？なんか、キジじゃん。泣いた泣いた。初心者のタープ。1個吹っ飛んだんだけど、ヘビが。超怖いんだけど、飛ばされそうで。たまに強い風が吹くんですけど、マジで怖いです。この初心者が立てたヘッポコタープが倒されそうで超怖い。なんかまた風吹いてきた。やまたみぞれっぽくなってきてる。なんこの天気。本当に。もう雪なんですけど、もはや。やばい。めっちゃうまそうなんできた。
します。大変だったマジで大変だったわ。うわうまそう。うんまっ。パセリ来たのにパセリかけるの忘れてたし。ごちそうさまです。
ねいいね。ほいと。端に寄りすぎた。よし、もうちょっと。ちょっと火が弱いかな。もうちょっと頑張ってくれ。To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.